なんで今回なしでしょ。あるちゃんと課題よいしょ。今日これ降ってるね。降ってるよね。これ降ってんの。降ってる。おわ赤だよ赤だよ赤だよ。え見てた赤。いいんじゃない。カフェあるわ。はい、お疲れ様。石いっぱい見えるから。うん、そうだね。2600円ってなんだろう。2900円。1900円ってなんだろう。それちょっとつまもう。なんで叩いたの。そっちは誰も来ないから叩くといいなね。
どこ行くの？どこ？あ、ここ？聞いてる。ここにあった。めちゃで広い。あれだね、長俣のキャンプ場張りだね。お湯で？めっちゃ綺麗。めっちゃ綺麗。こっちはね、普通。こっちはあんまり美味しくない。ぐちゃぐちゃにしちゃったね。生姜焼きじゃないよこれ。売れてるけど。ナスを食べたい。はい、肉用のタオルで。Thank you。やば、もううまい。じゅんちゃんのこうやって置いていいかい。これアスパラパスタとは違うんだ。ガーリックシュリンプっぽいけど、でも白ワインがなかったから。普通のあれか。飲みやな。じゃあもうすぐに。
何すぐにいただきます何味が薄いかなトマト置きたいってうまいよかったどうなの薄いなテープ剥がれてたかもね全然味薄くないよだからここで止めてくれる。OK です。一緒だよこれちょっとわかんない肉はいいただきます何そのままうんあるあるあるそれからちょうだいこれがね、湯のしだ。虫うまいうまい。ごま油つけたずんちゃん食べたもっとやめよう。食べたまだじゃあダメだよあいいそれ食べちゃうよちょっとみんなの反応見てください怖いからいやマジで臭みゼロ油は油ない食べちゃうようん臭くないの味しないよ臭くないとダメかな全然ないし、歯ごたえがある。うまいこっちのさヒレもいってみよう全然油っぽくないよ油っぽくない。豚に近いあ本当これ、それだよ。豚に近いってあ、そうなんだ。いただきます俺も食べよなんでハイハイしたんだよ今とこれ一番ガーリッニンニク入ってるやん。クマジでうまいなんかこれといった味がないのないやります。ネギニンニクではないネギの辛さも。あネギうまいじゃんでも辛くはないいいなそれうまそうもうちょっと獣臭が欲しいね何みんな揃ったんではい乾杯はいはい。乾杯そんなバラバラなんでいい。しかもいっぱい焼いてましたみたいなもうね、汚れてて散々飲んでる。いいね全然いいの最